からねぼ。素人ドラゴンとにゃんこ大戦争のコラボが1月17日より復刻開催ねぼ。もちろんコラボ限定キャラの猫や猫ムートも再登場ねぼ。というわけで今回は猫ムートの基本性能や上手な使い方を改めて紹介しちゃうぬぼ。復刻コラボでゲットした方はぜひ参考にしてほしいぬぼ。にゃんこ大戦争復刻コラボで再登場した猫ムートはコスト4、召喚数2体の進撃キャラぬぼ。通常攻撃は中距離までの敵全体にダメージを与えるパンチ攻撃、そして主力になるのはスキルの猫フレアヌボ。猫フレアは自分や近くの味方が攻撃されると発動。敵の攻撃を受けるたびにどんどんエネルギーが溜まって溜めたフレアを投げつけて範囲ダメージを与えるヌボ。猫フレアは大きくなるほど攻撃範囲が広がるヌボ。空中の敵にもヒットするヌボ。猫フレアはかっこよくて強力な技ヌボ。ちなみにコラボ限定キャラでコスト4の中型キャラは今のところ猫ムートだけヌボ。2体しか召喚できない分ステータスが高くなっているので性能を生かして活躍させてほしいヌボ。というわけでお次は上手な使い方を紹介していくヌボ。猫ムートは防御力や HP が高いので前線に召喚してもすぐにはやられないキャラヌボ。しかもスキル発動後のためモーション中はダメージが軽減されるので壁役にも適しているヌボ。猫ムートが攻撃を受けてくれている間に遠距離攻撃などでサポートして戦うヌボ。スキルは猫ムートの近くの味方が攻撃されても発動するので少し後ろに召喚するのも有効ヌボ。前方で攻撃を受けた味方に反応させて猫フレアをため範囲攻撃を叩き込むヌボ。猫フレアは最大3段階まで大きくなるヌボ。自分や味方が攻撃を受けた回数でエネルギーが溜まるので一発の威力が低い攻撃や本戦を狙って召喚すると効果的ヌボ。エネルギーが最大まで溜まればフレアをすぐに放つのでチャージモーション中の隙も短く済むヌボ。なるほどヌボ。僕は今まで全然使いこなせてなかったみたいヌボ。2体しか召喚できないので使い方が肝心ヌボ。というわけで今日は以上ヌボ。にゃんこ大戦争復刻コラボは1月の31日10時59分まで。みんな遊んでヌボ。チャンネル登録もよろしくヌボ。バイバイヌボ。